浚渫作業は久留米市内6カ所で行われ、市の職員や大学生、土木協同組合の会員らおよそ830人のボランティアが参加しました。参加者はスコップや重機を使って排水路に溜まった土砂をかき出したり、雑草を取り除いたりしていました。久留米市は2018年からこれまで5度にわたって豪雨による浸水被害を受けていて、護岸のかさ上げや雨水の貯留施設の整備など様々な治水対策に取り組んでいます。今回の浚渫作業は水害に備えるとともに市民の防災に対する意識を高めてもらおうと開かれたもので、去年に続き2回目となります。